ライオはトゥルー、あなたは信じる、巷に転がる都市伝説紹介したネタ、僕は木です。アパスタントゥルーです。本日は皆さんにお伝えしないといけないことがございまする。はい、コヤッキースタジオの特別番組、信じられない話の配信日が決定しました。よっ、来ました、大人気企画。もう通常回見てへんけどこれだけ見てるっていう人もおるでしょう。いや、ほんまに信じられない話から好きになってくれたっていう人も多いんじゃないかな。ありがとうございます。嬉しいですよね。はい、ネッシー回も見てください。今回は9月8日日曜日、9月15日日曜日、9月22日日曜日の毎週日曜日にお届けする形となります。なるほどなるほど。どうですか？嬉しいですね。嬉しいよね。毎週日曜日に楽しみが一つ増えますから。いやー、これ本当にマジでね、僕ね、内容覚えてません。ええ出てる人の全部忘れたんですか？あのね、忘れようとしてる。なぜかというと、視聴者の皆さんと一緒に楽しみたいから。急に謎の視聴者目線来たな。本当に都市伝説ってさ、はいはいはい、あんだけの人たちが集まるとさ、そうっすね、一生終わらんくない。いや、もうかなり今回も掛け合いがね、面白かったですから ね、 今回のトウヤくんの見どころというか面白かった部分なんか教えて。いや、もうね、今回は、まあもちろんね、その今までいろんな人が出てきてくれたわけなんですけど、その中でも怪談師さんがめちゃめちゃ多かったんですよね、全体的に。ただこれ怖い話すると思うじゃないですか。違うんすよ、ここがね、個人的にめちゃめちゃ意外で、やっぱこの業界にいる人たちが話す都市伝説っていうのがすごい個人的に面白いのが多かったですね。今回組み合わせをすごい大事に考えまして、とても新鮮なね、信じられない話になったと思いますので、はいはいはい、ぜひぜひ楽しみにしててください。いや、そうなんですよね。はい、そんなゲストさん、皆さん楽しみでしょう、誰が出るのかね。はい、気になりますよ。まだノストラダムスの大予言始まってないんじゃないの。その岩の下には人が埋まってるんです。超能力、感覚外知覚、 ESP。 こっちは無表情でじーん。怖っ！怖っ！飛行機じゃなくて巡航ミサイルっていう殺人事件を起こして、どう見てもここが閉まってない。あからさまにおかしい。全員射殺したんです。こっちだよってまた聞こえて、えって見たら同じ女の子が いて、私の上の空いた空間に巨大な顔みたいなのが落ちてるんですよ。手首足首を押さえられたような感覚が走って、キジムナーだと思ったらしいんですよ。女の人の声が入ってたんですよ。怖っ。スマホに入れた音が今ここにあるんで、ロシア の、 その物産を扱っている店、公安が見張ってるらしいと。アカシックレコード、これを作ったのが今分かっちゃったかもしれない。え？いかがでしたか、ね、すごくないです。はい、驚き、栗の木、桃の木のゲストたちが、はい、多いな多いな、はい、9月8日のメンバーは、馬面ビデオの馬面くん、七不思議吉田桃坊さん、月刊ムー編集長三上さん、海南家亜美さん、はいはいはい、初登場ということで、はい、どうこの回。いや、この回はね、まあもちろん安定のね、三上さんだとか馬面さんとかもそうなんですけど、もう吉田さんはもうもうさんがね、何を話すかみんな気になるでしょう。あ、なってない？わかんないわかんない。なると。なんで吉田桃坊さんだけそのクローズアップして、普通はもっとこんな話してるからめっちゃ楽しみにしてくださいって言うじゃないですか。何話すか楽しみでしょ。それみんな楽しみなんですよ。仲良しやから。もうプッシュしたい。さっきなんかもう仲良しっぽくなくないですか？裏では仲良し。ほんま？ご飯とか言ってんのじゃあ。いや、通じ合ってる。仲悪いやん。仲悪くないよ。やめて、そういうブランディングすんの。はい、他は中身のこともうちょっと喋ってください。他はね、まあ、はい、アミさんが初めてなんですけども、うん、プロの怪談師のこの声のトーンの使い分けみたいなのをちょっと注目してほしいんですよね。あの、内容じゃないんですよ、それ。内容はだって当日の楽しみにしてほしいんで。だからもうこういう話してるからめっちゃ楽しみにしてください。そのアミさんのファンはみんながアミさんの声がいいとかをさ、知ってるやろか。もちろん中身のあることを喋っていただけたら。まあ面白いですよ。中身一番ないコメント来た、今。ちょっとじゃあ2日目にかけようかな、はい、9月15日のメンバーはこちらです。シックス早友さん、日下慎也さん、村田ラムさん、坂口拓さん、村田ラムさんと拓さんは、まあ、初登場ということでしたが、こちらどうですか。まあ、こちらはね、はい、まあ、怪談師はやっぱこの話の怖さみたいな、同じこと言ってる。あ、違う、怖なってきた。えこの回は怪談師が全くいないと。はいはいはい、あ、まあ、全くいないわけじゃないですけど、2日目の今回はですね、どっちやねん、まあ、裏社
いの、まあ、怖さみたいなのがね、まあ、めちゃめちゃ描かれておりまして、特にね、たくさんあんまりなんか都市伝説のイメージ正直ないじゃないですか、この武闘家のイメージだとかキングダムのイメージとかすごい強いわけなんですけども、めっちゃおもろいっす中身全くなくてびっくりしてる。めちゃめちゃおもろいっす。まあ、たくさんについてもね、中身楽しみにしてもらいたいんですけど、はい、早友さんとしては去年のね、チャンピオンですか、信じられないの。はい。どんな話？それはもうミスター信じられない話ですよ。で？面白いっす。全然面白さの魅力伝わってないと思いますけど、大丈夫ですか？大丈夫です。草加さんもめっちゃおもろいっす。村田さんもめっちゃおもろいっす。じゃあちょっと3日目に期待しようかな。はい。9月22日最終日のゲストはこちら、徳森ザルスヤスー君、松原谷一さん、松島初音さん、牛崎千佳さんということで、初音さんと千佳さんは初登場ということですけど ね。どうですか？華やか。この回めちゃめちゃ華やか。まあ、女性がいらっしゃいますから。いや、そうなんですよ。はい、まあ、でもね、おもろいっす。だから何がおもろいか教えて。めっちゃおもろいっす。やっぱこの回はですね、怪談師の方がね、また出ているまた出ている怪談師の、これ今回怪談師が出るから怖いっちゃうかと思うかもしれないんですけど、さっきも説明してる、それそんなに怖いのはあんまないっす。だからさっきも言ってたやつ、不思議な話の面白い話があるんですよ。だから同じやん。これめちゃめちゃ面白いっす。具体的なことはまあ一切明かされなかったっていう感じですかね。さあ見てくださいっていう。まあそりゃそうなんですか。はい。まあ何度も豪華なゲスト総勢12人にお越しいただきましたので、はい、今回も楽しみにしていてください。お願いします。はい。なんと今日はですね、告知だけではございません。はい。信じられない話を公開を記念しまして、これまでに反響のあった話を再編集して傑作選としてこの後に皆さんに見ていただきます。はい。ぜひですね、復習も兼ねて最後まで楽しんでくださったら嬉しいです。それではご覧ください。どうぞ。つきまーす、はい、シークエスト早友さんです。はい、よろしくお願いします。ですね、この間元公安職員の人と仕事を一緒にする機会があって、で、まあ、ちょっと仲良くなって別日にまた違う仕事で一緒に会いましょうって言って、その時に割と雑談をたくさんさせてもらったんですけど、警察内部で心霊ってどういう扱いなのかっていうのを聞いたんですよ。っていうのが、公安職員の人たちって割と霊体験あるらしいんですよ。例えばご遺体を見るのって僕らより半端じゃない数見るじゃないですか。でそう触れると遺体が夢枕に出てきて立つとか、そういう現象も起こる。なんだったら俺を殺したのは〇〇だっていう風に言ってくる人もいるらしいですね。幽霊は。でも霊って一切証拠として扱えないんですよ、日本って。でアメリカとかは CIA とかに超能力捜査班とかがあったりとかして証拠として扱えるんですけど、日本の場合はオカルトはお前おかしいんじゃねえのかって言って職を変えられるんですって。だから中で、まあ、警察も出世レースなので、せっかく階級上がっていったのに、実は俺幽霊見て幽霊がこんなこと言ってましたよって言うと、あ、お前は頭がおかしくなったなって言って弾かれちゃうわけですよ。だから誰も口が裂けても幽霊がこんなこと言ってたっていうのは中で言えないらしいんですね。でも確実に見えてるんですよ、みんな。全員じゃないですよ。でも中の 2,3 割ぐらいの人たちは霊体験がある、なんだったら被害者がこういうふうに言ってるっていう証拠を俺は持ってるっていう自負がある人がいるんですよ。どうすればいいんだ、分かってるのに動けない、令状も出せないから家宅捜査とかもできない、どうすればいいんだって言って、よし、みんなで結束してやろうって言って始めたのがテレビの力。ほー、あの番組は警察関係者が作った番組なんです。まあ霊っていうのをどういうふうにしたら捜査の一環に入れられるのかって言って、もちろんあの番組よりも手前に、いくつか似たような番組あるんですけれども、どうしても座組的に継続ができないんですよ。っていうのが検挙率が2割なんですね。でも2割ってこれ視聴者の人低いと思ったと思うんですけど、めっちゃ高くないですか。だって警察が見つけられなかったものなんですよ。全国の警察が捜査して見つけられなかったのを2割で超能力者とか霊能者が的中させるんですよ。すごい。確かに。これは警察関係者からするとめちゃめちゃ進歩するんですよ、捜査が。だからやりたいけど、視聴者からするとまあ5回に1回ぐらいしか前進しないからって言って、だんだん離れちゃうから、やっぱり視聴率が取れなくなって終わっちゃう。だけれどもそれでもそういう捜査って日本に必要だよねっていうことで、定期的に復活させていってるのがそういう番組らしくって、ただ今テレビのまあスポンサーっていうのはなかなか心霊とかっていうのが扱いづらくなってきてしまったので、まあその公安の人曰く、
次テレビの力なる番組が復活するとしたら YouTube ではないか、はい、というふうに言っていたので、まあアメリカの FBI、CIA とかで働いていた超能力捜査班の人たちが YouTube に出始めたら、それは警察関係者が作り上げたチャンネルの可能性があるかもしれませんというお話でございました。信じられない、信じられない。でもこれ実際に数字で出てるってことはね、いいことですよね。実際にあの整形を繰り返して逃げ回っていたあの方いたじゃないですか。あれもその番組で明らかにそこにいたっていう部屋を見つけたりしたんですよ、はいはい、なのでかなり捜査は前進するんですけど、ただオンエアできないのもあって、これが被害者が亡くなってる、うん、あ行方不明の人を探すってなった場合に、被害者が亡くなってるってなると今週オンエアできる分がないからっていうんで、だからああいう系の番組って急遽放送中止が一番多いんです。あでもまあ必要なのではないかなって僕もその話聞いて思いました。なるほど。これで僕続編や聞いたことあるんですよ、うん、あの YouTube っておっしゃったじゃないですか、はい、まさにそうで、まあ、広く言えば SNS らしいんですけど、うん、今ってこう私人逮捕系とか、ね、何か定点で撮られてる監視カメラをずっと流しとくとかも結構流行ってるじゃないですか。これってその準備段階とか前段階らしくって、意図的にそういうふうに、国が案件として振ってる説っていうのもあるらしいんですよ。もちろん全員じゃないと思うんですけど、なぜかというと渋谷のスクランブル交差点をカメラで定点捉えておくって今まであんまなかったわけですけども、すごいアクセス数があるわけですよね。すごいですよね。でそれによってあそこ周辺の犯罪率が減ってるんです。あなるほど。そうです。だから案件として今後は犯人を見つけ出すとき賞金って今300万とか500万かけられますけども、インフルエンサーにその案件が来るかもしれないじゃない。なるほどね。その発信力を使って、言ったらもう、テレビは見ないけど SNS 見る人は増えましたし、画像なんてもうめちゃくちゃやっぱ一時流れてくるので、その方がインプット率がね圧倒的に多いので、もしかしたらそういうことっていうのは現実に起こるかもしれないですね。なるほどね。これこれさんとかがもしかしたら犯人を追いかける時代が来るかもしれないですね。もしかすると検挙するために1000万ぐらい漏れてたね。すごいですよねこれ。じゃあサムネがおいとかいう時代になるんだろう。あの名前言わんでよかったよ。そうですね、なぜ言ってしまったんやついつい一番有名かなと思って、まあまあ、ああいうことですよ。だからあのポスターってサムネ作るのと一緒ですから ね、 印象に残るようにしなきゃいけないんでね。そうやったらもうインフルエンサーがもう抜擢ですよね、うん、それは確かにね。でもやっぱ 警察がそのオカルトとか心霊を弾くっていうのは僕マジやなっていうのがあって、うんうん、未解決事件の被害者の方の幽霊を見たっていう人が連絡があって、でとある事件なんですけど、マンホールに関する事件なんですけど、その亡くなられた方の幽霊が自分に乗っかってきて、で犯人の名前を言うんですって。でもその犯人の名前なんてこのね普通の一般の人たちにはまだ情報流れてきてなかった時なんですよ。でこれを警察に言おうか言わないかっていうのはすごく迷ったんですって、うん、でも正義感強い方だったんで、うん、警察行って言うことにしたんです、うん、そしたらまあもちろん何言ってんだお前はと、うん、なわけねえだろみたいな、うん、いやでも本当なんですよと、うん、名前見てくださいって言ってこう名前をね、うん、出したら、うん、なんでわかるの、あの3人容疑者の今候補があると、うん、その3人のうちの1人こいつなんだ、でもそっから事件解決しなかったから、やっぱその証拠不十分で逮捕できなかったみたいな証拠が、はい、やっぱ警察最初弾くんですねやっぱりね。すごい信じられへんけどね。なるんやろうね、そういうのね。みんなで盛り上がれたでしょうはちょっと入れといてくれ。めっちゃ勝負違う。勝にこだわるね。みんな被せていったでしょう。おお。松原谷さんお願いします。うまいですね。うまい。ありがとうございます。ちゃんと一周回すうまいです。ルーレットのプロ。ルーレットうまいな。ありがとうございます。いたこさん。あの恐れ団の、はい、に一昨年かな会いに行きまして、で恐れ団にいたこさんがいつもいるわけじゃなくて、まあ、いたこ小屋みたいなのあるんですけれども、結構あの大祭の時にいらっしゃるんですけれども、うん、でももういたこさんの数も減って、うんうん、1人いるか2人いるか、まあ、もしかも今日は行きませんよっていうのがあって、で僕が初めて恐れ団に行った時は、まあ、いらっしゃったんですよ。
でそのいた子さんにせっかくなんで、亡くなったおばあちゃんを下ろしてもらおうと思って口寄せねお願いして、ならいた子さんがなんか数珠をシャカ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 して、なんかなんなんにゃんにゃんにゃんなんなんにゃんほれ元気をかなんかにゃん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 えて、地獄のエンマ大王様なんじゃなんじゃかんじゃんじゃんってなんかだんだんラップ調になってくる、なんじゃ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 んで急にこうラップの続きみたいな感じで、あー痛かったよーみたいな言ってくる、おばあちゃんかなって思って、あれなあんたともなもうちょっと喋りたかったなっていうね、いろんな人にあお別れの挨拶もできんでなんかね寂しかったけど、ずっと見守っとるからな、よかったね、こうして会いに来てくれた本当嬉しい、ありがとうねって言わはったんですよね、ありがとうおばあちゃん。でもその僕がおばあちゃんの思い出として残ってるのはもうおばあちゃんが亡くなったのが10歳の頃なんですけど、うんうん、まあもう認知症にかかっててほとんど会話らしい会話できてなかったんですけど、あそんな思っててくれてたんやおばあちゃん、ありがとうねって言って、じゃあちょっとおばあちゃん聞きたいことあんねんけど、今ね事故物件っていうところに住んでんねんけど、ちょそっちの世界でわかるかな、人が亡くなった場所とかね、だからお化けが出るって言われてるとこ住んでんねんけど、なかなか幽霊とか見ないんだよねって言って、でさ、まあ、おばあちゃんそっちの世界あっちの世界いるんやったらさ、あっちの世界ってどんな世界、風景なのかちょっと教えてくれへんかなっておばあちゃんが降りているいた子さんに言ったんですよ、そしたら、あーそうだね、あっちの世界が知りたいなら鬼滅の刃を見なさいって言われたんですよ。僕が10歳の頃に亡くなって、僕今40なんで41なんで30年前に亡くなってるんですよ、鬼滅の刃やってへんやろと思って、鬼滅の刃、あとねリメンバーミー見なさいって言われて、メキシコって言って、いややってへんやろって思ってあとボスベイビー、ボスベイビー関係あるのかなと思ったら、あんのかもしれないって言って、じゃんじゃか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 、なんでおあーしまったお経になってもったって、もうおばあちゃんもうおばあちゃんだから、おばあちゃんと喋ると鬼滅の刃の話で終わってもったって、あーそうかーってなって、まあいい解釈したらおばあちゃんはあの世の世界からこっちを見てるから、うん、今鬼滅の刃が流行ってるっていうの分かってんのかなっていうことかなと思ったんですよ、でもこのいた子さんが鬼滅の刃好きやったらその意識も入ってんちゃうかなとか考えたりしてね、まあまあでもそれでもまあおばあちゃんこんな風に言ってもらったなと、鬼滅の刃見なさいっておばあちゃんに言われたんですよって話ができるなと思って、まあそれはそれで終わったんですけれども、去年かな一昨年で去年か、まあとある方に谷さんそのいた子さんには言ったそうですねっていうことで、私も実は亡くなった旦那を降ろしてもらいたいのでそのいた子さんに会いたいんですと、よかったらその連れて行ってもらっていいですか、まあまあ知り合いの方だったんでね、あいいですよ、じゃあ僕ももう一回じゃあいた子さんに行きますって言って、でその亡くなった旦那さんっていうのは7月何日に亡くなっていて、でそれがちょっと大祭の日と被らなかったので、じゃあちょっといた子さんとなんか連絡を取れる事務所みたいなのがあって、でいた子さんって実はあの各なんていうかご実家お家にずっといて、連絡取ったらそのいた子さんのお家に行ってその口寄せをお願いすることでできるそうなんです、あじゃあそれやったらその僕が降ろしてもらったいた子さんと、まあ、ちょっと連絡取って、でそのお家の方に行きましょうということで、で連絡取っていた子さんの家行かせてもらったんですよ、あ前はおばあちゃんで鬼滅の刃って言ってくれたいた子さんやなと思いながら、でこの奥さんというか女性はそのうちの旦那の命日は何月何日ですと、で本名はこれですと、でまたこうじゃんじゃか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 で何妙法蓮華経じゃんじゃかじゃんじゃか地獄の閻魔大王さんま自覚大師さんまなんじゃらかんじゃらかんじゃらかんじゃらって言って、で痛かったよ、何も言えんでごめんな、もっとさ亡くなる前にあんたと喋りたかったこといっぱいあったんだけどな、でもさあっちの世界で見守ってるから元気でやってくれよって、あれなんか僕のおばあちゃんおろした時とオープニング一緒やなって思って、オープニングなんかオープニング一緒やなと思って、で本当にねもっと会いたかったんだな、いっぱい喋りたかったんだ、見守ってるからって言って何秒ほうれん元気で早いってなって、その奥さんと会話する時間もなく、やばいエンディングに向かってるって思って
え、これせっかく来たのに、うん、奥さんかわいそうと思って、うん、大丈夫かなと思ったら、うん、やんみょほーれん元気はんでシャンシャカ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 で、はいで終わるんですけど、うん、シャンシャカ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 、あのさ、死ぬ時さ、血がいっぱい飛び散っててとっても綺麗だったんだ。え、シャンシャカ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 シャン、はいって終わったんです。え、最後何じゃないですか、うん、血がいっぱい飛び散っててとっても綺麗だったんだ、うん、でこの奥さん、亡くな、あの女性の方がその最後の一言聞いて、あ、旦那だって言ったんですよ。っていうのが、奥さんが降ろした旦那さんっていうのが、うん、殺人事件で殺されてるんですよ。で48箇所やったかな、刺されて、あの残殺死体で家で見つかったっていう。しかも奥さんがその日たまたま買い物かなんか行って、で戻ってきたらもう規制テープ貼られてて、旦那さん殺されてたっていう事件だったんですけれども、でそれの13回忌の命日だったんですよ、うんうん、その日が。で旦那さんっていうのがもう今から20年前かな、20年30年ぐらい前に鬼畜ブームみたいなサブカルの世界で流行ってまして、例えば隣の家の住んでいる女の子のゴミを漁ってこんなゴミがあったとかいう記録をずっと書き続けたりするっていう、ゴミ収集ライターっていうのをしていた紫百郎さんという方なんですけど、でこの方すごい黒魔術とかもすごい詳しくて、でまあ本当人が嫌がるような人がなんでそんなこと記事にするのっていうようなことをいっぱい書いてきたライターさんなんですけれども、この旦那なら自分が殺された時目の前の風景を、あ、綺麗だなって言って記事に書きそうだって、うん、おお、なるほど、だからうちの旦那が降りてきましたっていう、それを目の前で見させてもらったという話。いや信じられないですね。これはこのまま終わんのかなと思って、やばいやばい、鬼滅の刃ぐらいのなんか思い出くれよって思ったら最後に、ほんまなんですね、板子さん。おお、ね、そのどの瞬間がほんまなのかあれが分かんないけど、でもやっぱこの遺族が納得するってそうやなって。確かに、すごい、いや絶対言わないでしょ板子が、血が綺麗だったんだから。言わない言わない、言わへんな、はい、すごかった。これでね、あの今シーンでワンピースの最後は読めそうですね。あの世でも読めるということが分からないから、ポジティブですね。ポジティブですね。さあ誰か、緊張があるなこれ、弾かれてるな。おお、まずはお願いします。僕はですね、 YouTube の、メンバーシップという、まあ、有料会員限定でですね、実は結構心霊探偵というロケをやってまして、これは実際に起きてしまった日本の未解決事件だったりとか、まあ、もしくはこう意味地と言われているような、まあ、意味嫌われているような土地に行って、で実際に霊能者の黒犬仁さんという方をお連れしてロケをさせてもらっているんですけども、その方といろいろ未解決事件の現場とかを回らせていただいているんですよ。すごいっすね、うん、でその中で僕が体験した話の中ですごい怖い事件がありまして、そうだな、これ事件名は出さない方がいいのかな、うん、まあ、某電力会社の会社員が殺害されたという事件が、まあ、1997年だったかな、あったんですよ。東京都内の、まあ、某所にですね、ものすごい古いアパートがあるんですよ。でこのアパートの一室で当時ネパール人か何かがそこに住まわされてて、そのネパール人に、まあ、首を絞められて殺されたと、でその霊能者の方は以前にそこを取材しているので、そのアパートのまあ、いわゆる部屋の前ですよね、これ霊感があんまりない人でもどこでその事件が起きたか分かるんですよ。よっぽどっすね。僕なんかは別に見えたりとかないですから、どこやと思って、まあ、そのすっげえ暗いんですよ、もう古いし、そこを通るともういきなりゾワーってして鳥肌がすっごい立つんですよ。でここかなと思って、でまたもう一つの部屋そこを通るとここでもうわってなるんですよ。うわ、これどっちだよおいと思って、これ答えられないです、なんか恥かくしと思って、で霊能者の方がどっちだったっていう、これどっちもすねえと思って正解だったんですよ。これ101号室でどうやら、まあまあ殺されてると、でもその102号室もどうやら使ってたんじゃない、
でどうやらその女性は売春をさせられていたんじゃないかと。でまあその地上のもつれとかでおそらくそのネパール人を住まわせてたっていうそのアパートもおそらくまあ裏社会系のタブ人なんですよ。でそこで売春をさせられててどうやら殺されてしまったと。これね怖いのがそのアパートの下って居酒屋が営まれてるんですよ。居酒屋でこれ普通に今も営業されてて、うん、僕はあのロケで一回こう一杯引っ掛けたんですけど、はいはい、これがまたうまいんですよ。あらうまい、うまいんです。ブリ大根がねすごい、とにかくうまくて、でもしかしたら店主なんか知ってるかなと思って、はい、でもBGM は一切流れてないですよ。はいはいはい。これおそらくこういうことあったからそういうやつの話全部聞いてんのかなと思って。ああなるほどね。怖っ。うかつに話せないですよね。話せないですよ。でもっと怖いのがこう天井見上げたんですよ、うん、そしたらひらがながびっしり書いてあるんですよ。ここめっちゃ怖いじゃないですか。びっしりですよ。でよく読んでいくといろはにほへとと書いてますよ、うん、これいろは歌ってもともと日本の祝詞ってされてるんですよ、うん、だから払い言葉なんですよ、うん、その天井の上が殺害された場所なんですよ。なるほど。信じられない。呪いみたいなのが下に降りてこないよってことを、まあ、よくやれてる。で店主にこれなんでこれ書いたのですかって聞いたら、いやまあうちの店こう地下だから圧迫感があるからねみたいな。ああ、うんうん、いや違うだろちょっと濁してくるんですね。違うでしょ。いや圧迫感を解除するんだったら、まあ、白塗りにするとかね、うんうんうん、でひらがなびっしり書かれたらそんなもう圧迫感でしかないじゃないですか。おそらく店主も、まあ、何かしらその、ね、無意識下においてこう天井に書いてなんかその、まあ、そういった見えない力でこう清めてるんじゃないかって。なるほど。っていうのが信じられない。信じられない。ブリ大根の味が気になってしょうがない。行きたいっすね。この後行きますか。この後じゃねえだろ。行きますか。とにかくうまいっすもんね。すごいな。行きたなんねえやこの話で。でも信じられへんね。信じられないですね。すごいよね。次は誰かな。おお。星ということで。星ですか。はい。というわけで誰いきますか。じゃあ安田さんお願いします。あ、了解です。わかりました。ちょっとじゃあ先ほどの話もやっぱ聞いてて、まあ、ちょっとこう誰かが亡くなってしまった部屋のちょっとお話なんですけど、僕あのおばあちゃんが沖縄の霊媒師のユタというお仕事をしてたので、まあ、僕も小さい頃霊が見えて、ずっとそれままおばあちゃんにいろんなことを教えてもらってきたんですよね。でそんな中で僕あの米軍基地の中でも働いてた時期があるんですよ。7年ぐらいバーテンダーとして働いてたんですけど、まあ、その仕事をしてたからというか、沖縄っていう土地柄あの米軍の中で働かれてる外国人さんが通われる米軍の外のお店もあるんですよね。でそこで求められるのってやっぱ英語力だったりとか、外国人さんとのこのやり取りの仕方みたいなのがあったんで、僕も7年働いてたんでちょっとこうまあ、ヘッドハンディングじゃないですけど、もしあれだったらうちで働かないっていうお声がかかって、そこで働くようになった時に友達ができたんですよ。その方がまあ黒人さんで、キューっていう名前の友達なんですけど、もう本当にムッキムキのやつなんですけど、ちょっと小心者なんですよね。で日本がすごく好きで日本語をいっぱい教えてくれっていうことを言われて、で、聞かれる英語で言ってくるやつを僕は日本語で教えてあげる、で僕が知りたい英語をキューから教えてもらうみたいな関係性で、いい関係ですね。もうそれでいつもこう、まあ、飲んだりしながら喋ってたんですよ。でそのキューがなんかある日突然オープンから来て、安っと俺さ米軍基地の外にアパート借りれるようになったと、お前ランクが上がったと、うん、おめでとうって言って、うん、基地内から8割家賃を負担してくれるから、うん、ほぼどこにでも住めると、うん、最高じゃん。すごい。だけどやっぱ今僕安と仲いいから安のバイト先の近くに住みたいって言って、うんうん、近くに住んでくれたんですけど、うん、そこ住んでたらなんか夜に変な声聞こえてくるって言うんですよ。あ、そうなんだって、何言ってるか覚えてきてって言って、うん、でその何日か後にその Q が来て、ヤス、うん、許してってどういう意味、怖い怖い怖いって聞いてくるんですよ。怖い怖い。許してはまあ英語でこういう意味だよって言ったら、うん、え、なんでって言ったら、いや、この間言ったじゃん、
部屋のシャワールームから許してって聞こえるんだよ。どういうことって言ったら、あのやっぱ沖縄に来てるんでアメリカに家族がいるんですよ。そこにスカイプとかでこう電話しててわーって喋ってると誰もいないはずなのにシャワールームのシャワーがバーって出るんですって。でシーって音がしてんってなって、で見に行くんですよね。で見に行って廊下に出てそのシャワールームに向かうと音が消えるんですよ。あれってなって、でまた戻ってスカイプで喋ってるとまたシーって聞こえてくる。あれと思ってまた戻って音聞こえなくなるんですよ。なんだよ、なんかいんのかって言ってまたこう喋ってると、こう英語でわーっと やり取りしてる中で許して許してって声が聞こえるらしいんですよ。だけど本人アメリカ人なんで許してってなんだよ意味が分からん、確かに確かに何言ってんだと思って、聞いてるんだって言って、あそうなんだ、じゃあちょっと、意味はこういう意味だけど何があったか分かんないからちょっと調べてみるわって言って、今ね事故物件とかいろいろ見れるじゃないですか、そういうサイトでそうこう確認したところ、バラバラに遺体をバラバラにする事件があった場所だったんですよね。で、あ、それでこういうことがあったんだ、そこの部屋のシャワールームでそういう事件があったんだっていうのは分かったんですけど、ただこれどっち側の意見か分かんなくないですか、こう殺められた側がやられてる時に許してって言ってんのか、やってる側が許してねって言ってんのか分かんないじゃないですか。だからいやどっちか分かんないって話をして、すごいもう今の時点でみんなやっぱ怖いじゃないですか。いやそこやめた方がいいよって言ったんですけど、旧ジャパニーズの幽霊だろって言ってバット1本買って3年住んだんですよ。いやいやバット1本でなんとかなるんですか、ちゃんとあの満期で出てったんですよ。そんな Q のお話ですね。はい、もうすぐ出て行きたくなりますそのやつ。本当にそうです、ね、しかもバットでなんとかなるんや、いやなるって思ってバットだけ買って3年住んだっていうのが僕の中ではお前すごいなすごいね緊張する生で見てた、うまいなやってた人だよここに感心されるシークエンス早友さんです。よかったよかったよかった。じゃあ今日トップバッターということでよろしくお願いします。お願いします。ですね、僕の先輩芸人さんの話なんですけれども、名前だけちょっと人名のとこだけ伏せていただきたいんですけれども、さんの話すごい有名な、ね、芸人さんですけど、はい、でこの方がですね実は政治家の人と仲いいんですよ。すっごいいろんなネットワークが広いんですよ。でその中でこれも人名だけ伏せてほしいんですけど、むちゃくちゃ仲良くなったのがさんなんですよ。で、あの人中国とすっごい仲いいんで一緒に飯行こうよと中国に、おーいいんすかっつって行って、でっかい船ですよ、港に用意してもらって船で行くらしいんですよ、飛行機じゃなくて。たらてっきり国内についてもてなされるのかなと思ったら、ちょうど日本と中国の国境境ぐらいに船を止めて、そこで船の上でいろんなもてなしをされるらしいんです。ずっといろんな、まあ例えばですけれどちょっと可愛いお姉ちゃんがね出てきて、でずらーっと並んでて好きな人どうぞみたいに言われたりとか。すごい、はい、うちの先輩芸人さんは、まあちょっとねそんなに手出すのも怖かったんで、あじゃあっつって名指しはしたけれども、まあお話だけして終わりみたいな感じにしたりとか、そういうことはせずってなったりとか。でそれ以外にもまあいろんなおもてなしをされて、特にすごかったのがお料理のコース。おー、とんでもないコースが用意されて、まあ見たことあるものから見たことない中華料理までたくさん出てきて全部美味しいらしいんですよ。いやこんな満足して帰れるの本当ありがとうございますって。最後ですよ、コースが終わって一番最後にこんなでっかい皿でこんな蓋してあるやつがブワーって出てきて、でうわデザートやーってなってすごいの来たぞと思ってパンって出されて、で、まあ、その政治家の方と芸人さんとで中国の方とっていうのの真ん中にバンと置かれて、バカーンって開けたらあの赤ちゃんが入ってるゼリーだったらしいんですよ。え、どういうこと？人の、うん、赤ちゃんが遺体の状態で入ってるゼリーがバンって出されて、でみんなで拍手して蓋閉めて終わり。えっ、どういうこと？はい、でも芸人さんはもう絶句しちゃって、うん、何ってなって、でもなんかもうその政治家の方はもうああみたいな感じで、で中国の人もなんかうんみたいな感じで
で終わりました。でまあじゃあ日本帰りましょう、船で送ってもらって着いてから、何だったんですかあれって聞いたら、いやあれは政治交渉だよって言われて、うちはこんなことできるぐらい人余ってるから、へー、絶対に喧嘩売ってくんじゃねえぞっていうことの暗示だったらしいんですよね。なのでそういう食事の場でもいわゆる政治交渉みたいのがあるっていうのをちょっとある先輩芸人さんから聞いて、やっぱりお隣あの国は怖い国だなと思ったという話でございました。いや信じられない、信じられない、怖すぎやん、じゃ怖すぎますね、めっちゃ怖かったですこれは。何それ、すごい、だってこれはその先輩芸人さんめちゃくちゃ有名な方ですけど、はい、絶対テレビじゃ言えないですね、これ言えないです、絶対言えないです、これ多分初出しじゃないですかね、すごかったね、それね。お星ということで、はい、まあ、ということで、じゃあそろそろ松原タミスさんのお話もお伺いしたいです。僕が話さない世界が異世界として成立するのかとヒヤヒヤしたんですけれども、いいですか。はい、お願いします、はい、電車の話いっぱい出てたんですけど、ちょっと僕も用意してたのが電車の話なんで、ちょっと電車の話ばっかりになっちゃうって申し訳ないんですけれども、まあ、あの神戸市の垂水区というところに住んでおりまして、はい、地元がね、でそこの、まあ、舞子駅っていうのが最寄り駅であるんですけれども、はいはい、その舞子という土地がですね、なんかね、あのちょっと奇妙なのがいっぱいありまして、例えばね、竜王さんっていうなんかちっちゃい神社があるんですけど、そこに絶対鳥が落ちてくるんですよ。え、あのバミューダトライアングルみたいな感じで絶対鳥が落ちる神社があるんですね。そう、まあなんか地元いろんな変な話いっぱいあるなっていう話を聞いて、で舞子駅の、隣に朝霧駅っていうのがありましたね。でこの朝霧駅っていうのは結構夜行くと分かるんですけれども、その駅の周りが青い街灯だらけになるんですよ。ああ、ありますよ、ね、これ何だろう青い街灯と思っていろいろ話を聞くと、まあ、犯罪者の犯罪抑止のために、どこだったらイギリスだったかなんか外国で一度試されたと、青い光は心を落ち着かせる、うん、効果がある。なるほど。だからそれで犯罪者の減らすっていうなんか実験が行われたと思って、この日本はですね、飛び込み、踏切、まあ言ったら線路に飛び込みが多い場所にこの青い街灯というか青い光のライトをつけるようになったと思って。確かに踏切のそばとか多い気がする、ね。青い。2018年だったな。まあ最近でもちょいちょいニュースになると思うんですけど、あのガンツ事件みたいな、あの飛び込んだはずなのに消えるみたいな。あれは朝霧駅でも2018年にありまして、女性が飛び込んで、列車がまあ接触したはずなのに女性の姿がないっていうのがあったりとかですね。でまたその隣に行くと明石駅というのがあるんですけども、これ明石朝霧の間もものすごい人身事故が多い。青い光のライトがねめちゃくちゃこう 乱立しているんですけれども、で反対側、今のは舞子駅から西側に向けて朝霧明石と言ったんですけど、この反対側東側に行くと垂水駅というのがありまして、でこの垂水駅はあの駅の近くに、まあ、垂水墓地というのがあって、でそこに火の玉がめちゃくちゃ出るっていう話なんですよね。でそんな垂水駅も結構人身事故多くて、でさらに、東側行くとですね、塩屋駅というのがあって、で塩屋駅っていうのはあの結構ね、なんていうのかな、坂道が多くて、国道2号線っていうのがねこうずっと海側に道路走ってるんですけど、道路とその線路がこうなんか並列で走ってるんですよね。で何年か前にその国道2号線を走ってるバイクが、まあ、スピード違反して、で白バイに追いかけられたと。で一回止まって、白バイがあのその止まりなされてて止まったと思いきや U ターンしてあの反対車線走り出したんですよ。でもうすぐさま対向車とぶつかって、そのバイクに乗ってた、まあ、男性が、まあ、そのままこう宙に浮きまして、でこの線路のなんていうか線路と2号国道2号線の境目にある電柱のワイヤーに引っかかって上半身と下半身が真っ二つに割れたんです。で上半身が、電車側に入ったんだったかな。で下半身は、道路側に落ちてっていう、まあ、っていう事故が起きたりしてて、で、まあ、渋谷駅も人身事故結構あると、はい、他にも。でその隣須磨駅、あの須磨海浜公園、須磨ビーチで有名な須磨駅ですね、うん、でここは須磨区のホームページを見ると歴代人身事故1位みたいなことが書かれてて
DHC みたいな触れ込み。よくない触れ込みですね。1年のうちに128人だったかなが飛び込んだと記録が残っている。で、スマも人身事故めっちゃ多いな、うん、てか僕の地元から周りの駅までめっちゃ人死んでるやんと思って。その区間やばくないですか。で、これなんやろうと思って、もともと JR 神戸線って結構中東京の中央線の次に人身事故多いとかで有名な路線でもあるんですけれども、はい、特にこの明石駅から須磨までのこの6つの駅、これ明石のあ、朝霧のあ、舞妓のま、垂水のた、塩屋のし、須磨のす、これ全部合わせるとあ、あ、またしすになる。怖っ、めっちゃ怖い。そこやばというお話です。何その不幸なあいう作文みたいな。ほんまにやば、信じられない、怖っ。おぉ、ようやく神さんお願いします、はい、この間なんか M 資金テーマでね、やりました。あの M 資金ってまあ結構騙されたって聞くじゃないですか。はい、あの知ってます、書類があるって。え、とある方、全然違う、まあ、取材というかそれで知り合った方から、あのまあはっきり言ってこれは M 式って呼んでいいんだけども、正式名称は基幹産業育成貯金っていう、ね、もうあの無担保で金貸しますよと、うん、金貸すっていうかもう返さなくていいですよ、っていう、もう最低限1億からとか10億とかもう100億でもいいですよ、どうぞどうぞ。で、今までにこの、ね、戦後の日本で、例えば航空会社だとかね、もう電気の大手メーカーとか自動車の大手も全部このお金で戦後の日本をこう基幹産業で支えてきたんですよっていう話の書類があるわけ。で、必要なのは名刺2枚で、あと面接、その面接は指定された日の指定された場所に一人で来てください。で、その時に誰か途中までついてきたりとか、たらその時点であもうダメですって。で、いくつかのただ単純に、ね、志がある人にお金を、うん、もう融資と言いながらもうあげますって話、はいはい、もう額がもう億単位で、うん、で世の中こうみんな騙された騙されたっていうでしょ。でもこの状態から考えると騙されようがないじゃん、ね、もらったものですか。例えばロマンス詐欺みたいなものっていうのは、このお金 を差し上げるにあたってまず手付金ってこっちの方にね、これだけ必要なんで、うん、まずここだけなんかやっていただいたらっていうのがつくじゃん。よくありますね、うん、手数料。その時点で構えるじゃない、うん、でもね、本当の M 資金って、ね、違うのよ、メカニズムが、うん、おかしいでしょ。だって、うん、だって騙されないじゃん。まあその復興資金っていうのはね、マッカートだったりとかね、そういう名目だったりするんだけども、システムはね同じ。これね、からくりは100万200万じゃダメなのよ。億10億1000億ぐらいの単位じゃないとダメなのよ。これね、申し込む業界業態っていうのはいくつかあって、マスコミはダメなんて言うんだよ。だからお一応ムーもマスコミだからなでダメなんだけど、で書類を一式くれてこうやってんだ。例えば10億なんかと10億のうちの例えば1億はこれアメリカがもらうものになってて、なんかそういう約束事だって言うわけよ。おええー、とかそういうなんか戦後の日本とアメリカとのいろんなこう取り決めがあってみたいな。で、どういうふうな仕組みになってるのか一冊全部これ暴いた方がある。これあのもう絶版になっちゃってるんだけど、極秘資金っていう小説があるんですよ。小説、これ小説ね、小説なんだけども、これは固有名詞だけちょっと変えてるけど全部実話だっていう。で見たら、あ、そういうことって。なるほど。その本にそのノンフィクションとしてなんか真実が書かれてる。一応フィクションなわけ、うんうんうん、フィクションっていう手で書いてるんだけど、うん、ガチ本当のことなんだって気になるね。それ絶版になってるのがより怪しいよね。これはね面白いというか、もうあのその人から聞いた話で全く、
マジすごっ、すごっ。で結論から言うと今日の MVT じゃないですか。すごい。いやさっき言わんといてください。100億借りるでしょ、ちゃんと入金されるのよ。入るので、いきなり1000億とかなかなか怖いじゃん。怖い。だからとりあえず何億とかで、でちゃんとこう入って口座に入ってるでね、わーいとかなるんだけど、うん、人間ってダメなんだよ。だんだん怖くなってくる、うん、怖くなって、1週間ぐらい経つと、まあ、これあの主人公のあれなんだけど、まあ、いろいろ事情があってちょっとやっぱりやめるわ、うん、あ、いいですよ、いつでもやめられます、うん、大丈夫ですよってその声で。問題は1週間経ってるってこと、うん、ちょっと怖くなってきた。1週間経ってるってことは1週間の利子がつくんだ。うわ、いいですよ、元金は普通に戻していただいていいですけども、利子は払ってくださいね。つまり利子ってどれぐらいなんですか。だから金額が大きければ大きいほど、例えば 1% だったら、100億だったら1億返す、1000億だったら10億。怖い。1日でも利子ってつくから、うん、確かに怖い。だからでかい金額貸すのよ。なるほどね。2000億でもいいですよ。それでも踏み倒せるっちゃ踏み倒せるんじゃないですか、その法律的には。そこなのよ。すごく。でいろいろな、まあネタバレなんでその小説の方は読んでいただくとして、あのお酒関係の社長さんがいて、その知り合いの人でやっぱこれ M 式すげえ金が手に入るって言って、その後失踪聞いたら M 式だから、全部綺麗なものなんだけども、金額がでかいっていうところがミソ。利子は1日でもつくの。これ怖いね。これハマっちゃったら嫌だねこれね。いや信じられないね、ちょっとね。逆的にも信じられないしな。いろいろこういうふうな M 資金系の詐欺っていうのはいろいろあって、うんうんうん、それはね全部ある一つのところ全部発生したものなんだ、うん、へー、信じられないね。信じられない。Oh,